私たちの心はなんと感謝していることでしょう。たとえ人が富を持っていたとしても、その人の命は財産の多さによって決まるのではない。ルカによる福音書12章15節。主イエス・キリストの愛する友よ、シャローム。私たちは自分の所有物を楽しみ、大切にします。それが私たちがすべきことです。しかし、主イエスは、私たちは所有物に支配されるべきではない。なぜならそれらすべてを永遠に持ち込むことはできないからだ、とおっしゃいました。ルカによる福音書12章15節から21節。家は雨や暑さから私たちを守るための単なる箱であり、車やバイクは私たちをある場所から別の場所へ移動させるための単なる道具です。彼が死んでしまった今、彼を連れて行くことはできないので、私たちは EV と同じように物事を見るべきでしょう。ヒルはそれを一時的なものとみなしている。ここで私たちの心がどれほど感謝しているかを意識するのです。牧師、電動 CEV ヒルは2003年2月25日に主であり救い主である神のもとへ旅立ちました。彼は会議の講演者として多くの人々に愛されていました。彼のように社会の様々な階層から注目と尊敬を受けている人は多くありません。私は、バハテラ・ラジャワリヌ・サンタラ、バラヌスのクリスチャンス・ハルト氏に、バハテラ歌手の美しい年配の家族、ケシアの賛美に同行して、次の賛美を唱えるよう依頼します。感謝の気持ちを持って感謝しなさい。聖なるものに感謝を。神が与えてくださったことに感謝し、神の子イエス・キリストは、そして今、弱い者は私が強いという。貧しい者は私が金持ちだと言い、神が私たちのためにしてくださったことに感謝しましょう。何年も前、ヒル牧師はアメリカ南部の大都市郊外にある教会で講演するよう招かれました。ヒル牧師は説教の冒頭で、自分が牧師として奉仕している裕福な郊外と貧しい都市部との対比について語った。一時的に、あなたの何百万ドルもする家や高価なヨーロッパの車にこの一言を書きます。これらの富はどれも永遠ではありません。アーメン。今日のインスピレーション。私たちの富の真の尺度は、私たちが永遠に持つものである。